お鍋やごとくに頑固にこびりついた焦げ付きや油汚れも、重曹を溶かした水の中につけてグツグツ煮るだけで簡単に落とせます。油汚れや頑固な焦げ付きには重曹粉末、浴槽にこびりついた皮脂汚れにシュッとスプレー、重曹とアルカリ電解水の力で汚れを落とします。浴槽の皮脂汚れには重曹プラスアルカリ電解水スプレー、